続いての特集は卵子提供での新たな動きボランティアのドナーです卵子提供というのは何らかの事情で卵子を作ることができない女性が第三者から卵子を提供してもらい自ら出産する方法です今回番組では国内でのボランティアドナーを初めて取材背景と課題について考えます 台湾のクリニックが都内で開いた卵子提供の説明会およそ120人が集まった日本では卵子提供に関する法律が整備されていないため多くの日本人が毎年卵子を求め海外へと向かうここ数年、注目を集めているのが台湾だ。 実現幸福人生の夢想夢を叶えるお手伝いをしたいと思っています費用は少費用は高くてはいけませんもし卵子がないのならば卵子を見つけてきてあげます台湾では2007年に法律ができ結婚している夫婦であれば卵子提供を行うことができるこちらのクリニックでは2014年から 日本人患者の受け入れをはじめこれまでに159人の赤ちゃんが生まれている台湾での卵子提供で子どもを授かった親が自らの体験を語った今私が抱いています、えー、この子が卵子提供で頂い,いて、えー、できた子っていう形になりますもしこの世の世中になんですが 神様が入れとしたならばドナーの方こそが神様だなと思いました台湾での卵子提供は優勝卵子を提供するドナーのほとんどが台湾の女性で栄養費としておよそ36万円が支払われる夫婦の希望を聞いた上でクリニックがドナーを選ぶ仕組みだ ほとんどの台湾人女性は大学を卒業しています日本の女性とも見た目は似ていますし200名を超えるドナーが皆さんを待っていますどんな血液型の方もいます台湾では卵子提供で生まれた子どもの執事を,を知る権利は 保証されておらずドナーの情報を知ることはできないなんか難しい問題ではあるんですけどでもまあ一応旦那の子供ではあるし産むのは自分なのであの出資を知る権利受け止め方なんですけど、まあ、私自身あんまりそこまで深く考えてないんで、んなぜ 日本とかだと、やっぱね、そういう、なんていうか、お医者さんに集まってもらって、道徳的にどうなのかって、それで許可されなければできないということだったので、それだったら台湾のほうが早いのかなと思って、時間はやっぱりお金に換えられないかなとは思います 岡山市内の大学院で開かれた講演会卵子を提供するドーナーを支援する NPO の代表岸本幸子さんの姿があった希望する夫婦が卵子提供を受けることができるよう岸本さんが OD ネットを設立したのは2012年 ボランティアののドナーによる提供のみを取り扱い海外の卵子ビジネスとは一線を画す現在は2人のターナーの女性が今妊娠中で,で年内には出産される予定でおりますでまた次にこうね続いていけるようにと今頑張っております。 対象となるのは生まれつきの病気や早期閉経など医学的な理由により卵子を作ることができない女性たちだ岸本さんがこの活動に携わるきっかけとなったのは娘の存在次女の渚さんは生まれつき卵子を作ることができないターナー症候群であることが分かっている 岸本さんは、卵子提供でしか妊娠、出産ができない、こうした女性たちの悩みに、長年耳を傾けてきた小さいうちにターンの足を運だよって伝えた子は、本当にこう問題なくこう生活していけるっていうことがありまして、私の経験上、卵子提供で生まれたって事実は、本当にあの幼少期に伝えるっていうことは大事だと思いまオーディーネットは、生まれてくる子どもに対しては、 らせるこの出自を知る権利って、自分が卵子提供で生まれたっていうのを知ろうと思えば、親が言わないと知ることができないですよね、しっかり真実を親が知らせて、産んでくれてありがとう、卵子提供でも産んでくれてありがとうって、両親に感謝できるようにね、親子の絆をしっかりこうあの深めていっていただきたいと思っております。 OD ネットを通して卵子提供を受けた女性を取材した九州地方に住む A さんこの時妊娠8か月だったねっ。 イマメみたいなでしょうそれが女の子の証やねなので女の子やと思います <laughs> A さんは二十歳の時に閉経生まれつき卵子を作ることができないターナー症候群であることが分かったその後32歳の時に結婚し夫とともに卵子提供について調べ始めた 国内の医療機関を訪ねてみたが、そこには大きな制約があったその提供してくれる人がいるならできるけどってところはいくつかあったんですけど、結局でも、やはりその提供してくれる人もまあいないし、まあ、もしたとえいたとしても、やっぱりすごく頼みづらくて、自分はやっぱり。 まあ、例えば姉妹とかお友達とかにはとてもそういうのはちょっとお願いできないなと思ってて提供してもらったらこの血,血縁関係っていうですかねそういうのがなんか複雑になるっていうのでなんかその混乱するからってことにはちょっと,やめ,とこやめておこうかと思いまして国内での卵子提供ををめ仲介業者を通して。 アメリカで卵子の提供を受けた。合計3回飛びしたが出産には至らなかった。写真が終わったらすぐにやくなるけど。車齢とかドナーさんの旅費とかあとまあドナーさんのその採卵する治療費とかも全部あのまあこあの、はい、こっち側の負担になるのでやっぱり相当な金額でした。結局。 800とか,900ぐらいにはなるかと思います精神的にも経済的にも大きな負担に苦しんだ A さん夫婦子供を持つ夢を諦めかけたとき、o d ネットがボランティアのドナーによる卵子提供を始めたことを知る面接やカウンセリングを経て ようやく卵子提供を受けることができた妊娠した喜びは日に日に増していると話す、はい、あとだんだんちょっとおきくなっててやっぱ見て大きくなるたびにうんあもうすぐ自分母親になるんだって思ったなんかね よ曲折を経て夫婦がたどり着いたボランティアのドナーによる卵子提供 A さんが経験したアメリカの卵子提供では複数のドナーの中から直接選ぶ形だった一方 OD ネットの場合は医師や弁護士から構成される専門委員会が血液型や適性をもとにドナーを選ぶ マッチングを行う A さん夫婦はドナーに会うことはできないが生まれた子供は15歳になった時点で希望すればドナーの情報を入手することができる去年3月、ボランティアのドナーによる卵子提供で 初めて子供が生まれたことが公表され大きく報道された国内第1号となったこのケースを手掛けたのは OD ネット記者会見で岸本さんは卵子を提供したドナーの手紙を読み上げた皆に望まれた命がこの世に生まれるお手伝いができ,できたことを大変うろしく思います少子化や… 児童虐待が社会問題となる一方で、子どもを望んでも諦めざるを得ないご家庭があるのは大変惜しいことだと思います。うん、OD ネットの卵子提供では登録時点で35歳未満、結婚していること、子どもがいることをドナーの条件にしている。 どんな人がドナーになるのかこの手紙を書いた本人に会いに行った初めてメディアの取材を受けた女性ドナーになるにあたっては相当な覚悟が必要だったと話す 資料研究してから実際にその資料を見てみてあこんなになんか複雑なステップもあるし私自身もあの、まあ、休日やりくりしたりしながらあのやっていかなきゃいけないんだなっていうので驚いた半年ぐらいかけてあの病院に通ってカウンセリングを受けて、うん、でその後あのホルモン注射をしたりして、うん、で採卵の手術をするっていうことで。 そのドナー登録を決めてから実際に採卵するまでの間に私の場合は、えー、と3年かかりました、ねうんはい、カウンセリングの中でも特に多くの時間を割いたのが出事を知る権利に関する部分だ有効じゃないですけどもこちらはドナー登録の際に記入する確認書。 生まれた子供が15歳以上になったとき希望すればドナーの氏名生年月日住所などを知らせることになっている生まれた子供が希望すればドナーに会いに来る可能性もあるのだあのいったい自分はどういうあの提供者の話 から、あの、できたんだろうなっていうことを知りたがるってことがある。ことだと思うし、必要なことだと思います。ただ、そのルーツを知りたいっていうことで、あの、お子さんが来られるのであれば。あの、あなた望まれて、ここに、いるんだよっていうこと、を私からも伝えてあげればいいなというふうには思ってます。女性には、当時、子供が二人いた。夫とともに、卵子提供について、説明をし。 理解を得たというどうしてもあの卵を持てない、えー、お母さんがいるから、えー、っとうちのお母さんは、まあ、そういう人たちに協力して、新しい赤ちゃんが生まれるように、えー、やってるんだよっていうようなことを伝えたような気がしますけど採卵にかかる費用は、すべて卵子提供を受ける側が負担する。 一方ドナーは完全なボランティアで謝礼は受け取らないそのお金をもらったりすることでそれがもう全く商品として扱われてしまうっていうのは私は好きではないので,、はい、でむしろその取り組みに賛同したかったからあの私の意思でやりましたということです、はい、ドナーとなったことが 命を見つめ直すきっかけとなり夫婦は去年3人目の子供を授かった当初ボランティアのドナーは集まらないと言われていたが OD ネットには毎年多くの問い合わせが寄せられているただドナー登録に至ったのは30人実際に提供を行ったドナーは6人にとどまる 条件面に加えカウンセリングや通院の負担は大きくドナーは慢性的に不足しているドナー不足をどう解消したらよいのか解決方法として議論されているのが凍結卵子の二次利用だ卵子凍結は将来の妊娠の可能性に備え あらかじめ卵子を凍結し,保存する方法だしかし実際はパートナーが見つからない妊娠可能な年齢を過ぎてしまったなどの理由により凍結した卵子が廃棄されているというこの問題を指摘するのが岡山大学大学院の中塚幹也教授だ まあ卵子を凍結保存してたんだけれどそれをえと今だともう破棄するしかありませんけれど第三者がまあ凍結保存自分のために凍結保存して使用しなかった卵子を使ったらいいんじゃないかとかですねそういう意見もちょっとずつはやっぱり出てきていますね中塚教授が一般の人に行った意識調査によると不要になった凍結卵子について49%の人が廃棄すべきだとする一方で 47%の人が他の不妊の人に提供してよいと考えていた先週、大阪市内のクリニックで開かれた卵子凍結の説明会20代から40代の女性が集まった。 卵、まあ、子凍結っていうのはすごく女性にとっては一、まあ、つの,あのカードというか武器というか、まあ、あの使える技術として、えー、皆さんに知っていいたただきたいこちらのクリニックではパートナーがいない仕事が忙しいなどの理由から卵子を凍結し将来の妊娠の可能性を残しておくことを勧めている。これまでに 延べ四百二十人が行った。こちらの参加者は四十代。凍結卵子の他人への提供について聞くと。せっかく取ったものが廃棄されてしまうよりかは。できれば使っていただけたらなと思います。自分の子供がまあ知らないところで。他のどなたかの家庭でまあ育てられるっていうことについて。 ではいろんな考え方あると思うんですけれども、私はあっていいんじゃないかなと思います。卵子凍結を数多く手掛けてきた船引木美恵氏。妊娠出産をした後に心境の変化もあるのではないかと話す。でもうどんどんやっぱりみんな探して、まあ不妊とかで悩まれている方であれば。 その気持ちは分かるんじゃないかなとは思いますので、まあ、提供されたいという方も可能性があれば意外とと多いいいんじゃないかなか思いますやっぱりそれだけ欲しいっていうご家族の気持ちをすごくいつも感じていますので、まあ、何とかできないかなというのは本当にあの医療従事者はみんな思思っていいると思います、はい、別の調査では凍結卵子の第三者への提供について。 医療関係者の1割が肯定的な考えを示した中塚教授は法整備が前提とした上でこう指摘する日本で本当に卵子をもらいたくて海外にまで行ってですね卵子を提供を受けている方おられるわけですから。 その一方で日本ではどんどんそういうい廃棄される卵子が増えていくという状況になるようであればそこは何かもうちょっとあの知恵を絞ってということにはなる可能性はあると思います選択肢としてあの日本で持っておくのかどうかという卵子提供など第三者が関わる生殖補助医療については法整備の議論が進んだ時期もあった。 自民党のプロジェクトチームは卵子提供を法的に認め産んだ女性を母とする案などをまとめたがいまだ国会提出には至っていない総務大臣の野田聖子氏は50歳の時アメリカで卵子提供を受け妊娠息子の雅紀君を出産した その輝くんは今月で7歳脳性麻痺の影響や心臓の病気などを抱えながらもたくましく成長している。 ああダメうまくぽいぽいはダメでしょ男性は男性。<laughs> ごめんなさい <laughs> 大臣として多忙な日々まさ君との時間は限られているが一瞬一瞬を大切にしている 自との間に遺伝上のつながりはないが日常生活で意識する場面はほとんどない野田氏が男子提供を受けた当時から議論が続く法整備現状をどう見ているのかもうその決着をつけていい頃なんでまあ私は今大臣という立場だけど やっぱりこ,このお第三者による接触補助医療法が通らないっていうのは非常に極めて憂慮されることでまあその抗議の意味でも女性活躍とか人づくり革命とかまあさまざま今日本が取り組もうとしている問題と逆行かなとこの法案って、まあ、広い意味ではどんな効果があるもうすでに日本でも取り組まれていいいるここととをこうためらわすことななような風通しの良い いい雰囲気を作るために必要な法律であればやるべきかだと生まれつき卵子を作ることができない A さんボランティアのドナーから卵子の提供を受け出産したお <laughs>、うん、母さんがずっと守ってあげるからね 娘には周りを明るく笑顔にしてくれる子になってほしいとの思いを込めて名前を付けた母親は誰だと思いますすかれ私ですね絶対、うん、<laughs> ね遺伝子上は確かに、うん、違うかもしれないけどやっぱり自分のおなかの中でこう育ってくれてもう全然なんていうのかなその、ねね、自然の人参と全くもう変わりない。うん <私 S 1> ドナーの助けを借りて授かった命 A さんの心境には変化も出ていた心配をかけたくないとの理由からこれまで親に卵子提供について話していなかったが先日事実を話したという自分も母親になってやっぱ二人だけの。 問題じゃないしもちろんまあ周りの方のそういった愛情とか、まあ、協力とかもすごくやっぱりうん必要だしすごくそういうの大事だなって感じたのもあって子どもの成長とともに卵子提供やドナーの存在について話していきたいというドナーに対しては今。 どういう気持ちですか。やっぱりもう感謝です。取材した川端ディレクターです。あの紹介した NPO では卵子を提供するにあたっては、将来その卵子から生まれた子どもが自分に合うかもしれないでそこまでを引き受ける必要がありましたよね。 卵子提供にはそれだけ覚悟が必要なのかとちょっと突きつけられるような思いがしたんですけれども実際に取材をしてみてどうでしたか、はい、あのこのドナーの条件ですねあの結婚していて子どもを持っているということがとても大きな意味を持っていてその子どもを持つということがどうなのどういうことなのかということを理解した上でまで、あ、引き受けるというのが大事なんだなというふうに感じました。しかしか問題もいいっぱいあります、えー、カウンンセリング等にです、ね、手間間と時間 がかかるまあ、それだけ慎重にやっているということなんですが、これでは実施できる件数は限られています、また、出自を知る権利についてはです、ね、ドナーのこういった情報を、まあ、民間がこういうふうな形で管理するっていう、あり方にも議論があると思います。 あの海外の状況なんですけどね台湾は日本より出生率が低いということは知ってたんですけれども卵子提供はここまで進んでいるとはこの生殖医療、ですね補助医療ですね、うん、あの止めることはできないという状況でもう各国、法整備が、えー、進んでいてですね日本は世界有数の不妊大国であるにもかかわらず、まあ、法整備がないという極めて世界的に見てあの珍しい状況にあると言えると思います。うん まあ、こ VTR を見ていて、ねこれはあのえー、生殖療技術だけではにとどまらず血縁とは何かとか家族とは何かとか、うん、何をもって母親というのかというのはなんか大きな社会通念が、ね、変わってきていることの表れのような気がしたんですけど、うん、その辺り、河田さん取材して,てどうなったんでですすかそうなんですあの,その,この法律はこういった 生殖医療技術を想定してないわけで卵子提供においてもですね産んだ人が 女性が母親であるとドナーが母親ではないということをきちっと明記しないと、まあ、安心して医療を受けられないという声は多く聞かれました、うん、あのやっぱり後ろめたい気持ちちょっとどこか息苦しい気持ちの中でやっぱ治療を受けている人がいるということはこれはもう実態には合っていないと強く感じましししししたたたた取材ドナーは、まあ法まあ、自分たちののがこうした法整備の後押しになればと話していました。 はい、以上、特集でした。